皆さんこんばんは、海外メーカーとの交渉スペシャリスト林和馬と申します。本日の前半のセクションではですね、ベトナムの、サプライを探す、サイトについて、ご紹介をさせていただきます。また後半のニュースのセクションではですね、アメリカの有名なスーツのオーダーメイドの会社、ブルックスブラザーズ、こちらのお店がですね、なんと今回コロナの影響を受けてですね、破産申請をしておりますので、こちらについてのですね、ニュースについて本日はご紹介をさせていただこうと思います。もし本日の内容にご興味がある方はぜひ最後までご視聴ください。それでは早速始めていきましょう。Let's get started。はい、それではですね、本日のコンテンツの方を始めていきたいと思います。今皆さんがですね、画面に見ていらっしゃるのはですね、vietag.com というものでして、ベトナムの a-z.com かなという意味だと思うんですけども、こちらの方はですね、サプライヤーのリストになりまして、ベトナムの、そういった問屋を探したりする、ディレクトリーサイトというふうに思っていただければと思います。左側の方にですね、ブラウザーバイカテゴリーと言いますけども、そこにアグリガチカルチャーとかですね、セラミックスとかフード&ビバレッジとかいろいろあると思うんですけども、こちらがカテゴリーになります。シーフードとかね、そういうちょっと関係のないものもあるかもしれないんですけども、特にフットウェアとかですね、フットネックスとか、パッケージングとか、いろいろジュエリーとかあると思うんですけども、ちょっとね、ベトナムになってくると、ちょっとこう家電とかっていうよりもそういったマテリアル系とかっていうのが結構強くなったりとかするんですけども、いろいろちょっと見てみたいと思います。はい、ここにねプロダクトとかもこうあって、プロダクトっていうのをクリックすると、こういった感じでセラミックとかね、いろいろと、こういった、こうセラミックでいくとこういう陶器関係ですね、こういったものになりますし、フットウェアとかね、こういう中で、あとガーメントね、衣類関係、こういった感じでですね、カテゴリーによっていろいろと商品が、見つかると思いますね。カーテンとかね、そういうことで、この中からそういう、クラウドファンディングに向いたような商品を、見つけていく、もしくはここにマニファクチャーがいらっしゃいますので、こういったところからですね、商品を探していくっていうのが、一つの、手になってきます。会社名をこうやって見るとですね、ここにこう必ずアドレスと、ウェブサイトと、電話番号などといったことが書いてありますので、このようにですね、会社名を拾っていくという形になります。大体ねこうやって必ずチェックをするとですね、必ず、この下の方にですね、ちょっと今これ見えないんですけども、必ずウェブサイトと会社名では記載されてますので、それをねうまく連絡していくための、アクセスにするという形になります。はい、ベトナムはね、やっぱりこう衣類関係とか、素材ですね、素材とかそういうのが強かったりするので、必ずしもそういうエレクトニクスとかガジェット系が強いかというよりも、そういった例えばエコバッグだとか、そういった感じだとかですね、あとアパレルとか、そういったところが、結構強いんじゃないかなと思いますので、ぜひそういったところもちょっと含めてですね、ベトナムの方のマニファクチャーの方もですね、検索してみると、いいんじゃないのかなと思います。こちらの方のサイトもですね、下の方に貼っておきますので、そちらの方からですね、見ていただければというふうに思います。はい、じゃあですね、本日の、ニュースの方に入ってきます。本日のニュースなんですけども、 Iconic American Suit Maker Brooks Brothers Filed for Bankruptcy、 Brooks Brothers というスーツの会社ですけども、 Filed for Bankruptcy Early Wednesday Morning The Coronavirus Pandemic and Associated Store Closure Hurt Sales But the retailer was reportedly considering the restructuring even before the virus hit. Brooks Brothers also filed one notice to shutterIt's did U.S. factories in May. このブルックスブラザーズとはね、コロナウイルスの以前の前からも結構リストラっていうことがですね、結構、疑われていますので、コロナウイルスより前からもうちょっと会社の危機っていうのがあったんですけども、コロナウイルスによって今回、かなりとどめを刺されたと、そういった感じになるんだと思います。Brooks Brothers filed for Chapter 11 bankruptcy protection in the United States Bankruptcy Court for the District of Delaware early Wednesday morning. デルウェア州の、その裁判所においてですね、Chapter 11、破産法のChapter 11を申請したと
というところが書かれておりますね。もともと厳しかったんだと思うんですね。コロナの関係でですね、700人ぐらいの従業員を今解雇したりとかですね、まあ、そういった形で今は結構大変な状況ではあったようですね。まあ、今こういったね、リテールビジネス、ね、実際に店舗を伴うビジネス、それからまあアパレルも含めてそうなんですけども、非常に今、倒産が続いております。アメリカでは最近ではですね、この JC ペニーとかですね、J クルーとか、まあ、そういったものも最近破産申請しました。コロナによってとどめを刺されたっていうのもあるんですけども、もともともそういうアマゾンとか eBay とかそういった e コマースが発達してきたこの近年でですね、大きくビジネスが縮小していたということはもう間違いないと思います。なので本当にね、今後は e コマースを使ったビジネスっていうのは、ね、非常にやっぱりこう企業の生き残りにおいて、気になってくるというふうに思っております。それではですね、本日のコンテンツは、以上となります。本日のコンテンツが良かったというふうに思っていただければ、ぜひいいねの方よろしくお願いします。またチャンネル登録の方もですね、ぜひよろしくお願いします。Twitter の方もですね、ぜひこちらの方からご登録ください。また日々稼ぐノウハウについてですね、メルマガの方も配信しておりますので、こちらの方もぜひご登録ください。それでは本日のコンテンツは以上となります。Thank you guys watching and I see you guys tomorrow. Bye.